2019年2月、大阪にあるアジア太平洋トレードセンターにて、食材見本市シーフードショー大阪が開催された。西日本最大級ということもあり、会場の至る所に多種多様な食材が展示されている。こちらのブースでは主に養殖された魚を紹介しているようだ。よく見るとそれぞれにラベルが貼られている。水産エコラベルと呼ばれている。一体どういう意味があるのだろうか。水産エコラベルというのは、そもそも生産者とそして消費者を結ぶ信頼の架け橋のようなものである。生産者が持続的な資源なに配慮した生産を行い、そして消費者は数ある商品の中からその商品のラベルがついた商品を選ぶ、そのことによって自分のライフスタイルを実現をする、そういう機会を作るものであります。近年、世界規模での水産資源の持続的利用への国際的な関心の高まりにより、未来に向けて資源管理や環境配慮への適切な取り組みを証明する水産エコラベルが脚光を浴びつつある。日本では今どのような取り組みがされているのだろうか。企業魂、ナビゲーターの吉岡さくらです。1995年 FAO 国連食糧農業機関総会にて、責任ある漁業のための行動規範が採択されました。日本においてもFAO のガイドラインに即した水産エコラベル、マリンエコラベルジャパン、通称メルが2007年に誕生。企業魂、今回は来たる2020年のオリンピック・パラリンピック東京大会における水産物の調達基準の一つとして注目を浴びる水産エコラベルへの取り組みを追いました。水産エコラベルとは、生態系や資源の持続性に配慮した方法で漁獲・生産された水産物に対して消費者が選択的に購入できるよう商品にラベルを貼り付けするスキーム。欧州発祥の水産エコラベルは欧米を中心に世界的な広がりを見せている。日本初の水産エコラベル、マリンエコラベルジャパンの設立のきっかけを聞いてみた。水産エコラベルっていう考え方が始まってから20年経ってます。で、この間に世界で140を超える仕組みが生まれています。で、日本はそもそも水産国でありますので、日本初のそういう仕組みを、水産エコラベルを持つということは日本にとって極めて大事だというふうに思いますし、足元で言えばオリンピックだとか、あるいは水産物の輸出ということがあるんで、日本にとってはこれが非常に大事だから、ぜひ作ろうということでスタートしました。2018年現在、日本国内の漁業、養殖業における水産エコラベル認証状況を見てみると、メルの認証の方が圧倒的に多く、今後ますます認証件数が伸びていくことが期待される。持続的な水産物を求める外国人観光客の増加への対応や、国内外での水産物取引においても求められるメルが国際的に通用するためにも、メルの GSSI 承認は急務となっているのだ。その具体的な取り組みとは。水産エコラベルというのは、2005年に国連の FAO で水産エコラベルのためのガイドラインというのが採択をされました。それを受けて、その2年後、日本で2007年に水産エコラベルを作ろうということがスタートをし、それから9年活動し、そして2年前に現在の一般社団法人水産エコラベルジャパン協議会というのが設立をされ、国際的に認められる水産エコラベルになろうということで活動をしています。世界には
さまざまな水産エコラベルがある中で、世界規模での水産エコラベルの信頼性確保と普及、改善を図るために、2013年に設立された GSSI 世界水産物持続可能性イニシアチブから承認を受けることが国際的認証として通用するための試金石となっている。日本における水産エコラベルの取り組みはどのようになっているのだろうか。現在日本の水産エコラベルで実際に使われているもので考えますと、海外から来た MSC、 これは漁業の認証で3、そしてそれから ASC、 これは養殖の認証ですけど、これが5、そして日本発で言いますとメルが今、漁業が48、養殖が1です。そして AEL、 これは養殖の認証ですけども42、これが今の実情であります。2019年2月6日、赤坂インターシティにてメルのワークショップが開催された。本日は一般社団法人大日本水産会主催によりますマリンエコラベルジャパンワークショップにご来場いただきまし、誠にありがとうございます。これも国に言われてやったんじゃない、漁民が自主的にやったところ、こういう取り組みが一番素晴らしいんです。魚取ったり養殖したりされる方がいて、流通される方があって、加工される方があって、それが、消費者の皆さんにああいうふうに召し上がっていただく、輸出の方にどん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 力を入れていこうということでですね、今回このメルの認証が取れたということはですね、非常に今後また輸出の方にも力を入れていきたいという方向で考えておりますので、よろしくお願いします。ワークショップ内でメル協議会を代表して講演した垣添会長は、開催趣旨をこのように語った。メルにとって大切な使命は国際標準化を実現するということにあります。で、国際標準化を実現するためには内外の関係者としっかり議論をして、そしてその結果を我々の活動に反映するということが大切なので、そのことを実現するために今回のワークショップを開きました。今回のワークショップの手応えはどうだったのか。 GSSI の方が実はかなり協力的だと。今まで僕は ああいう認証の方はこれが足りない、あれが足りないという人が多いんじゃないかと思ってたんですけど、非常に教育的だということにまず感銘を受けました。足りないところはあるけども、で注文はちゃんとつけるけども、それを育てようというね、教育者の視点がものすごくある。あれもうちょっとね、正直言って日本の環境団体学んでいただきたいと思います。メルジャパンがとっても大切なものだと思って今日伺ったんですが、本当に内容も充実していたし、何よりもその課題も見えたし、それからそのそれぞれの立場の人が意見を表明してメルに期待とどうしていったらいいのかってことが話し合われた素晴らしい機会だったと思います。期待してます。メルということで資源管理に優しい、システムということで興味あって話聞きに来ました。本当にいろんな議論があって、これからどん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 消費者にも分かっていくような形で非常に期待してます。一方課題としてあった、どうやって消費者に、知ってもらうのかというところはまたみんなで考えて進んでいければいいのかなとは思います。そういう面で漁業者、それから流通業者さん含めて日本の美味しい魚をですね、消費者の方々、それから外国の方々に食べてもらえればいいのかなと思って話を聞いていました。私どもメルのバージョン1を取得しているんですが、今度新しい基準になったメル GSSI に目指すメルというものをですね、段階を踏んで目指していきたいと思っているので、大変皆さん方のその意気込みとか世界基準ってどういうものなのか、浜田さんはじめいろいろご意見いただきまして、大変参考になりました。企画をした段階では100人集まっていただけたら大成功だなと思っておりましたが、蓋を開けたら実に200人を超える人数になりました。しかもご出席いただいた皆さんは実に多彩でありました。でそういう意味では
このエコラベルというのが日本の社会で非常に関心が高まっているということを我々は大変嬉しく受け止めました。鹿児島県長島町、海岸線が長く入り江が多い上、潮の流出入が極めてよく、年間平均海水温が19度と漁場として立地条件に恵まれている。特にこの立地条件を生かした養殖業は至る所に点在している。特にブリ養殖は日本一のブランドとしてよく知られている。2005年にブリオというブランドを認証しまして、国内国外問わず約1万2000トン230万尾体制で、販売をしております。特に輸出につきましては、1200トン、20万尾弱の輸出に手掛けているということで、ブリオのブランド化をどんどん進めているところでございます。吾妻町漁協のブリ養殖は2018年メル養殖認証を受けた。そのきっかけとは、現在も輸出の方に力を入れておりますけれども、さらにブリ養という名を世界に認めていただくように2018年3月にメルの申請をいたしました。それで2018年11月に正式に養殖部門のメルの第一号として認証取得いたしたところでございます。メル認証を受けるには、認証取得を申請した事業者の実態がメルが定める認証規格に合っているかを中立かつ独立した第三者認証機関が審査を行う。現在メル認証には3種類あるとのこと。大元になります国連の FAO の、水産エコラベルのためのガイドラインに沿ってメルは3つの規格を作りました。1つは漁業認証であり、2つ目は養殖認証であり、3つ目は流通加工認証であり、でこの3つがきっちり揃うことでサプライチェーンが完成するということであります。吾妻町漁協が認証されたのは生産段階認証の養殖認証。およそ98項目にも上る評価項目で判断され、メル養殖認証を受けたのだ。東京海洋大学の前田教授は漁協に一元化された管理体制という特徴をこう語る。吾妻町漁協はメルの養殖認証の取得第1号ということでお邪魔しました。で、全ての基準を満たしている養殖場であるということであります。で、この漁協の特徴はやはり漁協全体として取り組んでいるということが大きな特徴で、他の養殖規格にはない大きな特徴であるというふうに考えています。漁協全体で取り組むという特徴を持つ吾妻町漁協、具体的に3つの取り組みをしているとのこと。1つ目は食の安全に直結するブリの鮮度確保について、吾妻町漁協中園氏に教えていただいた。ブリといってもですね、どうしても生もの魚ですので、そのあたりで日本の食品に対する衛生というのは大変厳しいところがあるので、それに対して何が一番大事かというと、やはり魚ですね、鮮度、ここを保持するという意味でですね、我々も高温に暴露されないように常に氷というところに着目点を置いて、今はですねスラリー氷という言いますけど、シャーベット状の氷でマイナス2度でも凍らない氷なんですね。それを使った冷やし込みというのでですね、鮮度を保持してます。日本一のブリを養殖している吾妻町漁協だからこそ実現できた
ブリを冷やすためだけの氷を生成するという発想。食の安全に関しての気配りは徹底していることが、2つ目の取り組みである施設や備品に対しても確認することができる。あずま町漁協では1998年に養殖ブリの加工において全国で初めてHACCPの認証を受け、さらにMERCOC認証も取得している。加工場ではCOC認証の原則である生産物の分離、トレーサビリティの確保、記録が徹底されている。まあ、我々の工場もですね、今までさまざまな認証を取得して世界に輸出とかですねやってるわけですけど、これから先もですね、まあ、いろんな新しい設備機械、どんどん高度になっていくと思いますので、そのあたりを利用しながらですね、持続的なやはり、生産体制というのを続けていきたいと思います。3つ目の取り組みは餌の開発と給餌方法。あずま町漁協では環境負荷が低く、同時に養殖魚の健全な育成に配慮されたブリオー EP というオリジナルの餌を開発し給餌している。餌についてはですね、まあ、いろいろな餌が開発されて、我々もそれをですね有効に活用しようということで、まず考えたのは、やはり海の環境というところでですね、持続的に養殖ができるように、無駄な餌をやらない、海を汚さないというのが基本になってます。でそれをするためにですね、やはり生産者としてもですね、育てる方としてもイケスをちゃんと観察しながら、魚の様子を見ながら給餌するということですね。日本で初めての養殖業としてのMERNINSHOOそれは吾妻町漁協への影響も大きいと語る永本組合長。その影響力とは、まあ、うちはもうブリオというブランドでですね、もう本当に何と言いますか、その各地にですね、全国各地にまあ出荷をして、みんなから高い評価をいただいて、まあ、これもですね、歴代の組合長がですね、まあ、一生懸命努力して、まあ、それを私もそれを引き継いでですね、さらに伸ばしていくという中で、やはり今度マリンエコラベルの第一号になったということはですね、ますますの励みがついてですね、まあ、持続的な養殖が続けていけるんじゃないかと、大変まあ私も期待もしてるし、まあ、養殖業者にとってもですね、強い思いがあるんじゃないかと思っております。シーフードショー大阪ではマリンエコラベルが添付された商品が並び、そこには多くの人だかりができていた。水産エコラベルについても熱心に広報活動をしている出店業者の皆さんに来場者の反応を聞いてみた。弊社の一本釣りカツオ漁業もエコラベル認証を受けておりますが、エコラベル認証が受けたことがまだ一般の人々には知られていないというのが現状であります。そのためこれからもエコラベル認証を取っていることを伝えていきたいと思います。静岡県下田市で金目鯛の底立て灰縄漁業と、流通加工段階でのエコラベルのダブル認証を受けました。まだまだ、認識というものが通ってない中で、これから、協力し合いながら、マリンエコラベルを、復旧するための協力ができればと思っております。2020年、さらにその先の未来へ向けて彼らの挑戦は続いていく。2020年にはオリンピック・パラリンピックが開催されます。そして日本の水産物の輸出の目標は3500億円であります。このことは日本としてはぜひ達成をしたい目標であります。このことを通して日本の多様な水産物、あるいは多様な食文化、これを世界に発信して世界に認められる日本の水産業として、水産業が輝く、こういう時代を作りたいというふうに私たちは願っています。
魚食文化を未来へつなげるための水産エコラベルという新しい認証の普及は必要不可欠だと感じました。番組サイト企業魂 .com では今まで放送した番組をすべてご覧いただけます。ぜひサイトでも番組をお楽しみください。次回の企業魂ご期待ください。